はい、皆さんこんにちは、伝説の D です。さあ今回なんですが、今行われている第五人格の世界大会 COA7 の会場にて、なんとプロデューサー発表会というね、第五人格の最新情報が発表されるコーナーがありました。ということで今回の動画ではその発表会で紹介された内容を、皆さんにねお伝えしていきたいと思いますので、よかったら動画の方最後まで見ていってください。それでは早速紹介していきます。はい、ということで一つ目の情報です。一つ目の情報は、新しい衣装になります。はい、こちらの映像をご覧いただきたいんですが、全部でね、4キャラクターの、衣装がね登場しております。はい、こちら、今映っているのが傭兵、はい、そしてこちらが応援団、はい、応援団の衣装となっております。めちゃくちゃ可愛いです。そしてですね、あとは骨董賞、はい、こちらが骨董賞の衣装、となっております。で、そして最後の1キャラクターがこちら囚人です。はい、今回ですね、この、4キャラクターに新しいね、e スポーツの、シリーズの、新シリーズ IDVS というシリーズの新章がね登場いたします。はい、このシリーズは今後もね続いていく、シリーズらしくですね、今後はハンターのシリーズとかも、追加されていくような予定があるらしいので、皆さんこちらのね、新しい e スポーツのシリーズの衣装も楽しみにしていてください。はい、もうめちゃくちゃかっこいいです。はい、そして続いて2つ目の情報です。2つ目の情報ですが、新しい新サバイバーがですね、なんとね発表されました。はい、その新サバイバーが女性のサバイバーとなっておりまして、こちらです。レディー・ファウロ、エブリン・モレーという名前のね、新サバイバーとなっております。はい、このサバイバーなんとイカ様がうまく、並外れた記憶力を持つ、キャラクターとなっているらしくてですね、まあそんなね、まあ、説明文がありましたが、まだ能力は出ておりません。こちらのレディー・パウロ、この新サバイバーの実装をですね、皆さん楽しみにしていてください。いや、めちゃくちゃ綺麗ですね。はい、そして続いて3つ目の情報です。3つ目の情報もなんと新キャラクター、こちら新ハンターの情報となっております。はい、こちら、新ハンター、ジェフリー・ボナウィーダというね、名前の、新ハンターとなっておりまして、まあ、頭にはね、とても大きな、この羊の角が生えております。はい、そして鎖に繋がれたね、まあ、このね、あと、まあ、傷がね、痛そうですけれども、こちらのハンターは、夏、今年の夏にね、実装が、される予定となっているみたいです。はい、こちらね、まだ、この能力とかは出ておりませんので、この速報もぜひ楽しみにしていてください。はい、そして続いて4つ目の情報です。4つ目もなんと、新キャラクター。続いてはこちら、新サバイバーの情報となっております。はい、いや、めちゃくちゃかっこいいキャラ来ました。こちら、新サバイバー、リチャード・スターリング。まあ、騎士というね、名前のね、新サバイバーとなっております。こちらが今年の上半期に実装が予定されているらしいです。はい、しかもなんとですね、このキャラクターは、新キャラが登場するときにキャラクターのシングル曲、まあ、なんと音楽もね、制作が決定されているみたいです。もう運営さんがね、もうすでにめちゃくちゃ気合が、入っておりますので、まあ、こちらの新サバイバー、に関してもですね、皆さん今後の情報をぜひ、楽しみにしていてください。はい、そして続いてが、5つ目の情報です。次なんですが、第五人格内の新しい娯楽モードというのがね、発表されました。はい、それがこちらになります。こちらコピーキャットゲームという名前の、まあ、娯楽モードとなっておりまして、3つの陣営に分かれて推理と嘘でかき乱して勝利を乱す、ようなね、そんなね、まあ、娯楽モードとなっているみたいです。こちらに関しても詳細は後日発表ということでね、今後の情報をぜひ楽しみにしていてください。はい、ということで続いて6つ目の、情報になります。6つ目の情報なんですが、新しいですねチャリティープログラム、というのがね、今後開始されます。はい、こちら、新たに自閉症支援プログラムということで、こちらおもちゃ職人のチャリティー SSR 衣装がね登場に、このショップにて登場します。まあ、こちらチャリティーの、衣装ということで、おそらくね、この売上衣装の売上は、まあ、寄付される形になるのかなと思うんですが、まあ、衣装自体はまだ出ていないのかな。はい、今後ね、こちらのチャリティー SSR 衣装も出ます。皆さんこちらのね、おもちゃ職人の衣装もぜひ楽しみにしていてください。はい、ということで続いての情報に行きます。続いての情報なんですが、こちらね、コラボに関する情報です。はい、ちょっとね、こちらの映像をご覧ください。はい、こちらを見てね、ピンとくる方はいますでしょうか。はい、もうね、わかる人にはわかると思います。なんと、第五人格と、ペルソナ5ザ・ロイヤルとのね、コラボが、再開することがね、決まりました。はい、こちらもすでにね、第五人格に来ていたコラボ、なんですが、コラボ第1弾と第2弾の、この、神髄の復刻のイベントが、8月に、来るということが発表されております。そして第2弾の復刻なんですが、こちらは、日付を未定なんですが、新しいコラボ衣装とイベントが登場するらしいので、まあ、こちらに関してもペルソナ5とのコラボ、来ますんでね、はい、もう今後もね、目が離せません。
はい、そして続いて7つ目の情報です。次の情報もですね、コラボの情報になりまして、なんとこちらは新しいコラボについての、情報となります。まずはね、こちらの映像をご覧ください。はい、こちらですね、霧のロンドンの通りを歩く名探偵ホームズが上映にやってきます。はい、ということで、なんと第五人格と、コナンドイル財団とのコラボが決定いたしました。はい、いやーすごいですよ。こちらに関してはね、まだどんな衣装、誰との、コラボ衣装が出るかっていう発表はございません。現段階では、このコナンドイル財団との、コラボが来るということだけですので、皆さんね、ぜひね、ちょっとね、この映像を見て、誰とのコラボ衣装が来るのか、どういったコラボ衣装が来るのかというのをね、ぜひね、予想してみてください。はい、新しいコラボということで、とても楽しみですね。運営さんがもうめちゃくちゃ凝ってるので、はい、この時点でも映像の時点でめちゃくちゃ凝ってるのでね、すごいコラボになることは間違いないかなと思います。そしてここ見てください。この手元。はい、ここちょっとヒントです。はい、この手元ね、おそらく、まあ、実装される時の衣装の、まあ、手なんじゃないかなと思いますが、はい、こちら第五人格と新しいコラボ、コナンドイル財団とのコラボ、ぜひ皆さん今後、の情報ね、新情報を楽しみに、していてください。はい、そして続いての情報になります。続いてもですね、新しいコラボについての情報です。はい、これね、やばいです。なんと第五人格とサンリオキャラクターズコラボ、はい、大好評サンリオキャラクターズコラボとの第2弾のね、情報が発表されました。はい、それがね、こちらになります。なんと今回サンリオキャラクターズから、マイメロディ、そしてクロミちゃん、このね、2キャラクターのコラボ衣装が出まして、クロミちゃんの衣装の方がこちら、血の女王マリー様、そしてね、マイメロディの方がこちらは、応援団、のね、コラボ衣装となっております。はい、もうめちゃくちゃ可愛いですね。もう、たまりません。これは本当にね、嬉しい方、多いんじゃないでしょうか。はい、ということで、このサンリオキャラクターズコラボ今後ね、来ます。またね、コラボの詳しい情報とかは今後出ていきますので、まあ、その情報に関してはね、また、続報を楽しみにしててください。ということでね、ここまでがコラボの、情報でございます。はい、ということで、続いての情報です。続いての情報ですが、こちら、今までもね、あった象牙の塔シリーズ。はい、この学生服をね、着ているシリーズなんですが、こちらの新しいストーリーイベントというのが第五人格ゲーム内で登場いたします。そしてなんとシリーズ初のハンターのこの衣装もね、出るということで、まあ、学生服を着たね、ハンターの衣装が今後見れますので、はい、こちらもね、ぜひ楽しみにしててください。はい、そして続いてが最後の情報です。最後ですが、なんと、この第五人格の荘園の過去を描く、大型ストーリーの更新が、今年の11月にね、来ることが分かりました。ですので第五人格の、まあ、この物語も大きく進んでいくということとなります。はい、ということでですね、はい、以上が今回発表された、まあ、全部で10個の情報なんですが、いかがだったでしょうか。まあ、大量の新キャラクターだったり、あとはコラボの情報だったりね、もう本当にもう今後の第五人格が、すごくね、楽しみになる情報ばかりでしたので、まあ、今後のね、詳しい、まあ、あと、新しい情報とかが出次第動画でも紹介していきたいと、思いますので、ぜひよかったらチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。それではね、これからもね、第五人格楽しんでいきましょう。今回も動画ご視聴ありがとうございました。それじゃあ、またねー、バイバーイ。動画見てくれてありがとう。これからも第五人格の最新情報やプレイ動画をアップしていきますので、よかったらチャンネル登録お願いいたします。それでは、次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。